弟？もしもし俺だけど、はは、仕事中じゃないの？弟？会社の金100万、落としちゃって、あの金がないと俺クビになる。だから100万貸して、そしたら母ちゃん。うちの母ちゃんの10年以上前の話だが、元ドキュンのうちの弟がフリーターからやっと就職した頃、たまたま平日が休みで、家にいた時、家電に電話があった。母ちゃんが電話を取り、母さん、俺だけど、と言われ、俺は家にいるので弟だと思い、だか？どうしたの？仕事中じゃないの？そうなんだけど、会社のお金落としちゃって、どうしよう、あの100万がないと俺クビになる。母さん助けて、100万だけ貸してくれない？と、言ってきたらしい。その時にうちの母ちゃんは、何言ってんの？あんた私から金なんか借りたら、一生私からネチネチ言われるわよ。アコム行きなさいアコムに、たった100万で一生私にネチネチ言われるのと、アコムに100万借りて、ありがとうございました。またのお越しをお待ちしてます。って言われるのどっちがいいの？大体就職したばっかりの、まともに仕事したことないボンクラに、100万も持たせる会社にも過失はあるわ。私なら、あんたみたいなのに100万なんて持たせないわ。絶対なんかやらかすか持ち逃げされそうだもん。とりあえずアコム行ってお金借りて、それで払いなさい。アコムだけで足りないならレイクも行きなさい。アコムにハンコとか必要なら持って行こうか？今どこよ？といつもの口調で冷静に言ったらガチャ切りされてた。何？今の電話？だかなの？と聞いたら、多分、知らないけど切れたから、自分でどうにかするんじゃない？ってよ、夜帰ってきた弟に、今日、母ちゃんに、会社の金落としたから貸してって電話した？って聞いたら、は？会社の金？俺工場のラインだよ、会社の金なんて持たされないよ。で、丸覚えではないけどセリフは大体こんな感じで、本当にいつもの口調で、オレオレ詐欺を素手撃退した母ちゃんに衝撃受けたけど、本当に金に困った時には、マジで頼れないんだなとさらに衝撃受けた。いつもの口調わら、詐欺師がどこまで聞いてたのか気になるわら。そのお母さんの冷たさは弟さんがドキュンだから冷たかったの？母親はいつもクールで塩対応。弟がドキュンだったこともあるだろうけど、俺は普通に大学まで出て就職したけど、俺にも似たような塩対応。父親が早くに死んで、祖父母も近くにおらず母親一人で育ててきたから、安易に人を頼らず、できることは自分でやれ、本気でやればできないことはない、と思ってるから安易に頼み事すると、昔からバッサリ切り捨てられてたわ。まさかオレオレ詐欺にまで、あんな死を対応するとは思わなかったけど。ええ話だね。弟さんはそれに対してなんてコメントしたのか気になる。